本当に手放しで歌うことの方が歌わせていただいたり踊ったりする方があることがあるので手放しでやらせていただくんですけども、マドンナ娘レボリューションということで、ね、ちょっと自立もこうしないといけないなということで、またお手手ピアノ弾きながらね、ちょっとこうもともとねそういう形でスタイルで回れたらいいなと思ってまして、今ちょっと旅立ち始めまして、でその間に皆さんにこう、ね、お手伝いまだまだしていただきながらサウンドを守ろうとしています。そんなマドンナ娘、世界って第一人者でありますシンガーソングライターとして、世に出られましたキャロル・キングさんをすごく今回クローズアップしてきました。あ、誰やろうと思ってクローズキャロル・キングさんすごい世界的に第一人者ですよね、シンガーソングライター。やっぱり歌を作られる方がいて初めてその歌をもらって歌手として演じる歌うという形でなるんですけども、自らが自分の作曲をし作詞を作曲しながら歌うでまた弾きながらってね、そんな感じでそういうシンガーソングライターの走りでございます。で日本やったら逸話真由美さんとかあの辺の方々になると思うんですね、輸入っていうかね、そういう日本でもやってみようかってのは逸話真由美さんとかああいう感じの方が、あと矢上純子さんとかああいう形で、ね、ずっとつながっていくんだと思うんですけども、そんな、マドンナ娘修行中のマドンナ娘キャロル・キングさんはいくつかさせていただいて、まずは2曲続けたい、2曲お聴きいただきたいと思います。それではまず初めは It's Too Late という曲でございます。遅すぎるってね、遅すぎた、遅すぎるっていうことでございます。まあ、これも切ない、あ、先ほどの曲にちょっと似てますね。それよりももうちょっと手前ですかね。あの子も本当に一緒にこう一緒にいててもなんかもう空気感が違うわ、あ、そろそろ寒い風が吹き出して予感、なんか別れの予感があるんじゃないの、もうちょっとそういう前になんか気づけばよかったねみたい なんかそんな感じの曲でございます。聴いていただきたいと思います。 It's too late
素敵でしたね、サオさん。当たり前ですけど。ね。